見ました。いいよ、回してよ。エンディング、とても感動しました。ライオンの意味ということで。最後の一のようです。それからこの感情です。今日は花見に来ます。その調査で見たいものがやっぱり音するね。奥さんとお嬢さんとマリコ。車いくらで売れるかな。誘拐罪で